やパンフレットが届いているかと思うんですが、今年はいよいよ待ちに待ちました日本伝道会議第6回の日本伝道会議が神戸で行われます。今日のセミナーはその中の一環のプレゼントになります。私たち主催はですね、開催委員会の中の進学アナロギア委員会、ちょっと舌を噛みそうな名前なんですけども、何でもいいです。が準備しておりますのはですね、今年の日本伝道会議は皆さんの参加型にしたいということを考えています。それが大きな目玉の一つです。クリストファー・ライト博士という有名な先生も来られますが、やはり主役はね、もう2人目は皆さんだというふうに考えてください。今日はこの交わりについて御言葉から、そしてまた実際に顔と顔と合わせてお交わりくださっている皆さん同士で交わりとは何かということを学びたいと考えています。今まで私たちは教会の営みというのはどちらかというとプログラム中心だったんです。私が喋って、そして皆さんが聞いて、でコイノニアがエコノミアに聞こえたとしてもですね、コイノニアの内容がよくわからなかったとしても、なんか恵まれたような気分になって、自分がハッピーになって帰ればいいという感じで、私たちの教会の上なんかよくそういう営みが続けられてきたんだなというふうに思います。けれども、こうしてグループごとになってお互いに顔を見ながら、お互いに話し合いながら、和気あいあいとしながらすると、私の話なんかを聞くよりもよっぽど皆さん恵まれて変えられる。人中心の交わりを通して神様の働きを私たちが体験できるんだということをしていく。でそれはそもそもなぜかというとですね、それは私たち人間が神様の形に作られたんです。で私たちクリスチャン信仰の中心は神様という方はお一人です。でも三位一体の神様です。父なる神様がいらっしゃり、子なるキリストがおられ、御霊なる神がおられ、そして聖書ははっきりと語っています。神は愛です。愛というのは自分自身から他者に向かうのです。父なる神は子なるキリストと御霊なる神を愛され、子なるキリストは父なる神と御霊なる神を愛され、御霊なる神は子なるキリストと父なる神を愛される。その神様ご自身の中で愛が成立しているから神は愛ですということになるんですけれども、その神様はご自身も愛だけでとどまっておられるのではなくて、私たち人間を神様は愛してください。外に流れ出す愛で、私たち人もまたその愛によって生きるように作られているので、人は愛されている神を愛し、それだけでなくて神様が命ぜられた一方は神を愛し、また隣人を愛しなさいという命令をして、交わりの中に生きるように私たち一人一人クリスチャンは召されている。いや、人間そのものが愛の交わりの中で生きるように作られているによる支配、人間的な権威によって人間関係が傷つくような中に私たちはいるんだという現実がある。ただ神様はそこに恵みを添えてくださって、罪によって破壊された交わりがキリストの十字架によって回復する、その道を唱えてくださっている。神様との関係はイエスの十字架によって神様との平和と和解が与えられ、人との交わりも恵みによって回復されていく。私の新約聖書の好きな書物の中にピレモン書という小さな手紙があります。それはピレモンというおそらくコロサイ教会の中心メンバーであった人物が逃亡奴隷のオネシモ、あれはピレモンのところに仕えてましたけれども、ピレモンの財産を奪って逃げ出しますね。そしてローマに行ってパウロの改心の死に救われてイエス・キリストによって戻っていく。でそのピレモン書の6節のところでピレモンを対してオネシモを受け入れるようにというその中心的な手紙の中にこういう言葉があります。あなたの信仰の交わりが生きて働くものとなりますように。これもこういうのです。許しと和解と回復の
交わりが、それが信仰の交わりとしてで働くイエス・キリストの中にいて、私たちのさまざまな教会の人間関係のこじれや痛みや傷つきがお互いに謝ることによって、お互いに愛の手を差し伸べることによって、お互いにへりくだることによって回復する道を主は備えてくださっている。聖書は神を愛し人を愛しなさいという時にこの両方向が必要ですよと言っています。で、教会の人と交わるときに、私たちが、大抵考えることは、一緒に食事をすること、一緒にしゃべること、一緒に遊ぶこと、などなど。で、鍵は一緒にですね。でも、ここに書かれていることは、実は、教会の中でなくてもできる。で、聖書は、そうではない。教会の交わりには、大切なものがある。それは霊的な基礎が一緒にある神様から与えられている、そこが大切なんですよ。同じものを共有している。主イエスは一つ、信仰は一つ、バプテスマは一つ、神が一人です。同じものを持っているからこそ交わりのお互いがある。それから使徒の働きの2章の42節のところには、コイドニアということが、交わりということが書かれていて、共に霊的な営みを行う信仰的な共有、同じ神様を信じていますよね。一緒に祈り、一緒に賛美をし、一緒に神に礼拝を捧げ、御言葉を読み、そういう霊的な営みから生まれてくる教会ならではの交わりの中に私たちは入れていただいている。そして聖書は礼拝、祈り、そしてここで食事って書いてますけれども、ここには2種類の意味がある。一つは生産です。生産の恵みに預かるというのが一義的な意味です。それとともにそれを含めてさらに広げて、食事によって交わるために祈り、喜ぶ者と共に喜び、泣く者と共に泣く。ここにあるのはコンパッションですね。神様との恵みによって同じ心を持つ、痛みを担う、そしてそこに時と場所が共有されて、同じ経験による交わりを通して、そして信仰を立て上げていくような交わりがあるんだ。ですから交わりは一緒に、そして死を見上げて同じ営みをすることとして一つ定義ができるんではないかな。そしてそこに主イエス様も一緒にいてくださる。これが信仰者の交わりです。私たちはこの交わりの中心に主がおられるということを一緒に認めながらいるときに、そこに礼拝が始まり、信仰の共同体が生まれ、さらなる霊的なつながりが生まれてくる。どんなに楽しいことをしていても、イエス様の存在を忘れたら、それが交わり、本当の霊の交わりにならない。交わりというときに、その表面だけではある危険性って常にある。その交わりが自分たちだけでとどまる。そこから流れていかない。神様の交わりはそうではないですね。そこから始まって他に流れていく交わりで、コイノニアという言葉を勉強していきますと、実は面白いことに気がつくんです。フィリピ書の3章の10節というところにこういう言葉があります。キリストの苦しみに預かるという、この預かるという言葉が、実はギリシャ語で読むとコイノニアという言葉なんです。もう一つ前の2章のところにも、あなた方が福音の広める働きに預かっているという表現。ここに出てくるのは参加をするという。楽しい事柄だけでなくて、苦しみを共に一緒にすることから生まれる一体感、そういう交わりがある。イエス様ご自身が私たちに自分の十字架を追って私についてきなさいとおっしゃる。それは
単に自分の苦しみや病気や経済的な大変なことを担うということではないと私は思います。自分の十字架というのは、それは自分を犠牲にして他の人々の救いのために贖罪的に生きる生き方、キリストのために、まだ主を知らない人のために重荷を担ってキリストの苦しみに預かる、伝道の苦しみに預かるということは、これもまたこういうようになんだ。そこからこの交わりから祈りが始まり、伝道が生まれてくる、そういう恋の宮の深さがあるということをこの午後覚えたい。コイノニアというのは、私たちが一般的に考える交わりというイメージではなくて、むしろ一緒に関わること。英語で言ったらパーティシペイトが取りやすい。これちょっとわからないですね。パーティシペイトって多分参加するとか参与するかと思うんですけども、パーティシペイトギャラというような意味だというふうに辞書に書いてあります。つまり互いに知り合うとか仲良くなるとか向き合って親しくなるとか、そんな輪が広がっていくといいなっていうことよりも、一緒に関わるという動作語だということです。交わりというのは固形の止まった性的なものというので、例えば渡すと、渡すというのは、渡すという動作ですよね。誰が何を誰に渡すっていうようなことは全部入らないと動作は完結しないんです。交わるというのは、あるいはこのコイノニアをするというのは動作語なんです。だから私が誰と何を交わるかっていうことがなかったら言葉として成り立たないというような、そんな言葉です。新約聖書の中で交わりという言葉が書いてあるときには、何かのことに共に関わっているっていう、そういう意味合いがあるということです。エルサレムの教会が迫害を受けて人たちを残して、みんないろんなところに一時バラバラになりましたけど、残った人たちが非常に困窮していたということを知って、教会はエルサレムの教会を支えるプロジェクトを作りました。でパウロはその拠金と言われたり献金と言われたりするそのものを、このこと自体が当時はコイノニアって呼ばれたみたいですね。でこの拠金献金を各地方の教会を回って、それを集めて、それをもう一度エルサレムの教会にこれどうぞ使ってくださいって渡す。立案してアピールをしてお金を集めて、それを運んで最後まで持っていく、この全体のプロセスをコイノニアって呼んだんです。でそこにあなた方もどうぞ加わってくださいというような、そういうローマ書の15章とか第2コリントの8章9章で書いてある、そういう各地のクリスチャンたちが献金を運ぶプロセスに全ての方々が心を合わせて関わっていった、チームとなって関わっていった、共に関わっていったことです。パウロはテトスの一章の4節では、テトスに私パウロはキリストを信じる信仰に共にあなたと参与しているというふうにも言いました。また生産式も、第一コリントの10章などで出てくる生産式も、同じキリストの体の血に預かる交わりというふうに言いました。教会の姿は礼拝に預かって、共に預かって、そしてチームワークで出ていく、そんな交わりとして新約聖書の中では描かれています。礼拝、キリストに共に預かる、キリストの福音に共に預かる、それは預かるという、共に参与するというコイノニアです。教会に交わりがないんじゃなくて、礼拝に来てたら、礼拝でキリストの言葉を聞いたら、共に聞いたら交わりなんです。またキリストにある体と血に預かったら、それでそこに交わりがすでに動作として行われているんです。教会が交わりというのではなくて、教会の中で神はそのような交わり、コイノニアをいつも啓発し、作り、それを導き、そして完成まで至らしてくださるというんです。
ペンテコステの時にもですね、人たちは共に集まっていて同じ聖霊に預かりました。そして11人の人たちと共に立ってペテロはペンテコステの宣教をしました。2章の14節。これも共に同じ働きに預かっているでしょう。交わりなんです。こういうのにはなんです。そして方々から来ている人たちがその日だけで3000人、同じ主イエスを信じるバプテスマに預かって、そして聖霊を受けたんですね。そのように2章ずっと話が来て、そして今自分たちの間で必要を持つ人々を助ける働きに参与するという交わりが2章の42節で書かれている。そのような交わりがあるところに主は救われる人々を日々加えてください。もう一回言いますね。教会は礼拝という神様が私たちに与えてくださった贈り物を共にいただく、そのような交わりですし、そこで交わりがありますし、その交わりの中で私たち一人一人はチームワークで自分の殻を破って人に出かけていくように、自分お一人様から解放されるように、それが神様が私たちに与えてくださる交わりなんですね。チームワークということを考えてみてください。皆さん、伝道って自分一人でするように、個人伝道っていう言葉があって、自分一人が一人を導くようにということにあんまり大きなストレスがあるとちょっと違いますね。パウロたちはアンテオキの教会に祈られて使わされていきました。その祈りというのはパウロたちが個人でやっている働きではなくて教会でやっているということの表れでした。家庭集会を開いたり個人で誰かにお話したりするときにぜひチームで祈ってください。同じ人の救いのために共に関わるというこれが交わりです。一つの教会だけでこの地方の伝道に関わるというんじゃなくて、チームで関わってください。同じイエス様の福音のメッセージに預かったものとしてチームで働きを共にするチームワークなんです。誰かの家族のために祈る私一人がクリスチャン、そしたらどうぞ祈りのチーム、私の家族のために祈ってくださるチーム、どうぞ募っていただき、一緒にそのチームで伝道できるように。交わりは小さなグループでも、小さなグループの中でやっぱり交わりは罪人でありますから、いろんなつまずきがありますし、やっぱり小さなグループにしたからって言って解決できない問題もたくさんありますし、大きなグループにない問題もそこに出てきますし、いろんなことが出てきます。むしろ私たちは私たちの与えられている福音の中に解放をいただきたいですね。方法じゃない。私たちが同じイエス様にあって罪の許しをいただいている交わりの中でいろんな人々の罪が見え、自分の罪も分かりけど、その許しを御言葉や聖霊によっていただいているというところに交わりがまずは、そこで許された者たちがチームワークとして一緒に積極的に関わりながら、一緒に参与しながら伝道にもまた福祉の働きにも、どんな働きにも共に手を携えていくことができたら素晴らしいと思います。いつも神様は内側から殻を破るように私たちに働きかけます。私たちの罪を許して私たちに新しい命、墓を蹴破ったこのイエス様の命は一人で信仰生活してたらいいっていうその殻を破らせて共に礼拝するものをし、また一人で何でもやっていったらいい、迷惑かもしれないし、いや面倒くさくないしっていうところからチームワークに私たちを押し出していきます。福音に共に預かった者が福音を必要としている人々に共に宣教の技に参与していく、これが教会の姿ですし、また伝道会議でもこのことを大事にしていく。先生、どうもありがとうございました。お二人の先生、素晴らしい講演いただきました。先生からは交わりというのは殻を破っていって一緒に関わることであるということをね、改めておっしゃられて、私ももっと先生に